お待たせいたしました。1番線に到着の電車は8時17分発谷川471号ガーナ湯沢。ガーナ湯沢行きが2階建て16両編成で参ります。なお、1号車から8号車越後湯沢行きです。ご注意ください。この電車は高崎、上毛高原、越後湯沢、終点ガーナ湯沢に停まります。グリーン車は7号車、8号車の2階と15号車、16号車の2階です。自由席は1号車から3号車と9号車から11号車です。なお、全車両禁煙です。まもなく1番線にマックス谷川403号ガーナ湯沢行きが2階建て16両編成で参ります。黄色い線までお下がりください。Your attention please.